私の名はモムロクゾウ、人呼んで笑うセールスマン、ただのセールスマンじゃございません。私の取り扱う品物は心、人間の心でございます。この世は老いも若きも男も女も心の寂しい人ばかり。そんな皆さんの心の隙間をお埋めいたします。いえ、お金は一銭もいただきません。お客様が満足されたら、それが何よりの報酬でございます。さて、今日のお客様は。おおやった大当たり。あ、ダメだ、しくしゃあ。どうもすいません。いえいえ、馬券が外れれば誰でも閣下しますよ。まったくお恥ずかしい。実はこれで3レース続けて外したもんですから。そりゃ大変だ。それじゃあ一つ、私が絶対にすらない方法を教えましょうか。ぜひぜひ教えてください。それは馬券を買わないことです。バカバカしい。そんなこと当たり前じゃないですか。第一競馬場へ来て馬券を買わないで一体どうするんです。私は1枚も買いません。はあ、でも馬が走るのを見たり、一喜一憂する人たちを見たりするのは結構楽しいもんですよ。もちろん私だってレースの予想は立てます。でも予想が 90% も的中してしまうと本当につまらないもんですよ。 90% 的中？ホラを吹くのはやめてください。ホラではありません。馬と乗り手を見れば大体わかります。例えば次のレースはあの馬が一着になるでしょう。冗談じゃない。あのオケラエースは完全な無印です。まあいいから、騙されたと思ってあの馬を買ってみなさいよ。あと6000円か。これで家からもらった今月分の仕送りがパーだ。本命ガチガチのレースじゃないか。でも入れば大きいぞ、思い切って。いや、あんな男の予想を信じるなんて、これ以上そうしてられないんだ。どうです、私の言った通りでしょう。だいぶ大きくつきましたね。いかがです、どのくらい儲かりましたか。あは、私の言う通り買わなかったんですね。無理もないことです。見ず知らずの人間の予想なんか信用できませんもの。待ってください。今度はあなたの予想を信じます。ですからお願いします、次のレースを教えてください。お願いします。いやー、本当にありがとうございました。おかげで元金が倍以上になりました。これ少ないんですがお礼に。いいんですよ、私はお金が欲しいわけじゃありませんから。私はセールスマンやっておりまして、世の中の不幸な人たちを無料で救済しているのです。あなたの場合も社会奉仕の一環としてお助けしただけです。ですが競馬はこれっきりにした方がいいですよ。競馬に限らず、ギャンブルは余裕のある遊び金でやるものです。生活のかかったお金をかけては勝てません。いや、ごもっともです。だけどモグロさん、厚かましいお願いですが、お助けついでにもう一回だけ勝たせていただけませんか。お願いします。はあ、実はこれまで競馬には随分つぎ込んできたんです。だからこれっきりなんて言われても悔しくって、とてもやめられません。ですからもう一度だけ最後の賭けをして、きっぱり足を洗いますから、ねえ、お願いしますよ。ねえ、仕方ありません。それじゃあ本当にあと1回だけですよ。あ、どうもありがとうございます。それじゃあ来週の日曜日1時、競馬場のパドック付近で待ってますので、お願いします。今日は俺
のおごりだ。じゃんじゃんやってくれ。へえ、お前が競馬で儲けたなんて信じられんな。それが不思議な予想屋と知り合いになってな、言う通りに買ったら100発100中なんだよ。ほう、今度の日曜日にもそのおっさんとまた会うことになってんだ。お前も持ってたらいくらでもいいから貸さないか。え、とにかく元金があればあるほど確実に儲かるんだから。だけどお前、絶対に儲かるっていう保証はねえだろう。よし、じゃあこうしよう。お前が貸してくれた金に無条件で3割の利子を払うよ。その代わり儲かった分は俺がもらうぜ。よし、それじゃ1万円乗った。なんだ、たったの1万か。1万3000円にして返してくれるんだな。おう、マスター、お宅どう？いや、私は賭け事は一切やらないんで。俺が乗ろう。え？1000万円がある。1000万？こいつを1300万にしてくれるんだな。いや、そう、お客さん、こちら学生さんなの？俺はこちらのお兄さんと話してんだよ。俺はあんたを信用して金を預けるんだ。裏切らねえように頼むぜ。月曜日の夜、ここへ受け取りに来る。よろしくな。おい、大丈夫なのか？なに、大丈夫さ。あのおっさんさえ来れば。だいぶ早く来ちまったな。まもなく第一レースの発売を締め切ります。どうする？少し遊んでみようか。なんせ軍資金はこんなにあるんだもんな。5万や6万使ったところでどうってことはない。どうせあの親父に会えば確実にガバッと儲かるんだから。元手があるのにケチケチやってちゃダメだ。2レースは少し張り込んで網を広げてみるか。26、10万、25、20万、56、50万。なーに、まだ100万ほど吸っただけじゃないか。あのおっさんに会えれば元金は確実に5、6倍にはなるんだ。500万も残しておけば十分だ。ここで引き下がれるか。おかしいな。30分も過ぎたのにまだ来ない。あのおっさんが来なかったらえらいことになるぞ。これで300万も吸っちゃったからな。お兄さん、男らしく落とし前をつけてもらおうか。頼むから来てくれ。そうだ、おっさんなんか来なくたってまだ4レースもあるんだ。行け行け、そうだ、行け。いやあ、ごめんなさい、ごめんなさい。出掛けに急用ができてしまって遅れてしまいました。でも最終レースにはまだ間に合うでしょう。さあ、私の予想を教えますから、今度は思い切ってつぎ込んでください。つぎ込もうにももうお金がないんです。お願いです。倍にして返しますから100万ほど貸してください。そんなに持っていません。10万でもいいです。ありません。なんとかしてください。ダメです。そんなこと言わずに。いやです。せめて1万でも。ダメだ。金。